にちは、バンザブローです。ご覧になってわかるかな、雪を乗せてる車がありますね。昨日から札幌の平地部でもちらっと雪が降り出して、積もってる車積もってますね。どっから来たんだろう。心配していた路面凍結は今のところなさそうなので大丈夫そうですね。さて、今日今も GoPro Hero 10 Black で撮影してるんですが、撮れてるんでしょうか。もう4K とか心配なんで 1080p フル HD で撮っています。それほど信用がなくなっています。というのも、先日札幌の街に久しぶりに遊びに行ってその動画出したんですけど、その時に朝からずっと GoPro を使って撮影していろんなところを歩いたりしたり、目新しいものを撮ったりして撮ってたんですけど、最初映画見に行ったんですよね。映画見に行くまでの間に JR 乗って、 JR 乗りますとか、 JR 着きました、札幌駅ですとか、札幌駅はこのぐらい人が増えてますねとかみたいな、そういう動画撮ったりして、その後映画見たんですよね。でそれまでの動画を一応画角とか音声のレベルとかを確認するために GoPro 本体で確認して、撮れてることを確認してたんですよね。でその後ですよ、その後、お嫁さんと2人で行ってたんですけど、お嫁さんがちょっと用事あるってことで別行動して、私は大通公園だとか札幌の中心部っていうのかな、街の中を撮影してたんですよね。でその時に GoPro のアプリ GoPro クイックってやつを使って撮影してたんですけど、別に何の問題もなく普通に撮影できていて、当然そのアプリの反応もまあそれなりの動作をしていて、あこれ使えるじゃん、画角とかも見れるんで使えるじゃんと思ってタイムラプスとか撮ってたんですけど、ある時ふと気がついたら、10分ぐらいのなあれかな、動画撮ってた時だったかな、歩きながらいろんなことを喋りながら撮ってたら、なんか携帯見たら、スマホ見たら画面がくるくるマークになってたんですよね。あれおかしいなと思って GoPro の本体見たらもうブラックアウトしてるんですよね。画面も真っ暗で、で電源ボタンを押しても全く何の反応もない状態でした。それでその時にもう異常に暑かったんですよね。車載してる時に直射日光浴びて50度近くまで上がったことあるのかな、その時に触ってみた温度より暑かったんで、多分50度は超えてるような温度だったと思うんですけど、もう触ったら熱、やけどするんじゃないとか思うぐらいの暑さでした。でまあその時はいつもたまに GoPro ってフリーズしますんで、いまだに固まることがあるんで、まあまたいつものだなと思って電源切れないんでバッテリーを抜いてもう一度入れて電源立ち上げたら、SD カードがなんか対応してない SD カードですみたいな表示が出て、一
一度抜いてもう一度刺してくださいみたいな表示になったんですよね。でそれでもダメな場合は一度フォーマットしてくださいっていう表示が出たんですよね。でもフォーマットしたら絶対ダメだと思ってたんで、フォーマットせずにそのまま使おうと思ったら、今まで取ってたデータが全くない状態で、2時間ぐらい取れる SD カードだったんですけど、 4K で2時間ぐらい取れる SD カードで、それまで1時間ちょっとぐらい空き容量が減っていて、それは確認してたんですけど、その SD カード入れ直したら容量が2時間に戻ってたんですよね。でメディア確認、録画したメディアを確認しようとしたらメディアがありませんって表示がされて、ただ SD カードには、この SD カードにはメディアが残っている可能性がありますっていうような表示が出たんで、うわ、なんじゃこれと初めて見る表示だったんで、ちょっとびっくりしましたね。その時にはちょっと一旦給油していきます。給油終わりました。リッター154円でした。ここ本当安くて助かります。はい、話の続きです。それで今までも GoPro 固まって動画が撮れてない、消えるってことはあったのはあったんですが、ただなんていうのかな、フリーズして固まった時に撮っていた動画だけが消えるっていう現象は確かにありました。でもそれまで撮りためてた動画は別に消えたりしないで残ってたんですよね。今回の現象はそれまで撮っていた、録画されていたであろう動画まで全部消えたという、もうとんでもないことですよね。いつも参考にさせていただいている北海道の YouTuber で渡辺さんって方と、うわ、タバコポイ捨てした。今時まだいるんだな、ポイ捨てする人。北海道で活躍されている渡辺さんという方と、ヒカルノースランドさんという方が全く同じ症状出てるみたいで、動画上げておられましたね。で渡辺さんの場合はなんかメディアモジュラを取り付けて起きたみたいな話されてたんですけど、ヒカルさんはどうなのかな、ちょっとよく分かんないんですけど、私の場合はメディアモジュラとかなしで、素のままっていうの、裸のままの GoPro でその症状が出ました。完全に、GoPro 側のファームウェアのバグだと思います。ファームウェアはちなみに 1.16、 皆さん渡辺さんもヒカルさんも 1.16 みたいなんで、このバージョンのファームウェアのバグだと思います。で、情報によると 1.19 っていうのがなんかベータ版で出てるみたいなんですが、それを使うとそのエラー、データが消えるっていうエラー出てないようですね。まあただちょっとベータ版なんでまだ入れてないんですけど、早く正式にファームウェアアップデートしてくれないと信用できないっていうのが一番困りますね。ヒカルさんのところの動画見てたら、何ですか、新婚旅行で使ってて、新婚旅行で撮ってたデータが全部消えたって、もう悲劇ですよね。もう本当訴えたくなりますよね、きっと GoPro 側を。
いやもう一生に一度のものとかもう今絶対撮っちゃダメですね。で光さんもおっしゃってたんですけど、あの企業側の案件とか仕事で使っておられる方ですね、テレビ局とか考えてみたらとんでもないことですよね。いや早く対応してもらわないと困ります。で私もあの何ですかデータ復元ソフトとか使ってみたんですけど、一応 SD カード上にはデータ残ってるみたいなんですが、復元ソフト使っても復元できませんでしたね。もう映像は再生できなかったです。無理ですね。いやどうなんでしょう、もっと高いかなり高い、プロユースみたいなのあるのかどうかわかんないんですけど、そういうのを使えばもしかしたら完全に復元できるのかもしれないんですが、ちょっとその辺わからないです。ということで今回は GoPro Hero 10 Black のデータが消えてしまう不具合についてお話ししました。 YouTube では結構上がってきてるのかな、この不具合どうかちょっとわかんないんですけど、周りの方でちらほら出てきてますので、皆さんもし GoPro 使っておられる方、ちょっと大事な撮影には使わない方がいいと思います。それかこまめにバックアップ取る、めんどくさいですよね。以上バンザブロでした。チャンネル登録まだの方、ぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。チャンネル登録が私の動画を作る励みになります。また評価コメント等いただけると嬉しいです。したっけね。Amaze those days.